Hello，大家好，对不起，对不起，这一期第12集的《东游实记》播不了了，过得了下周播，下周播，对，这下周周播，因为都怪导演，导演，对，都怪导演，导演没有时间编辑，所以大家对不起，对不起，期待下周，期待下周，下周，我们呢？拜拜。的微博下面有问题，就是大家最关心日本年轻人那些什么样的问题，都可以在下面留言。所以呢，我们从导演的留言下面选出了几个我们认为比较有意思的，今天就来问一下涩谷的年轻人。結婚する時の条件でしょ？お金。あ、収入、お金。お金がある。お金がある。お金。はい。お金です。お金。お金ですよね。お金。やっぱり収入とかね。優しくてお金。安定した収入。安定した仕事をしてるから。安心感。子供を大切にする。あ、子供好き。あ、家族を大切にしてくれる。包容力。包容力。包容力。はい。趣味が合う。あ、趣味が合う。一緒にいて楽しい人、安心する人、わがままを聞いてくれる人、面白い人、一緒に笑ってくれる人がいいです。楽な人、一緒にいて楽な人、相性で、いや本当に好きだったら何でもいい。おお、ちなみに収入はどれくらい必要ですか？ちゃんとした生活ができればない。月30ぐらい。年収は、ま、分かんないけど、なんだろう、苦労しないぐらい。例えば月30万の収入満足ですか？あ、でも満足できないです。でも年収1000万以上。理想的には。あ、年収が1000万以上がいいな。我们得出的结论是，日本人比我想象中的要看重钱，不是看重钱，但是钱是必须的，必须的，必须有要那个一定的生活费，但是没有太高的要求。他们张口就说1000万日元年收，那个这个在日本挺难的，任性了，我觉得任性任性。男性のことどう思いますか？私は日本人以外ないです。あ、私になし。なし、はい、なし、はい、残念ですね。私は付き合えない。日本人がいいかな。わあ、無理無理、はい、日本人がいいんで無理かもしれない。ちなみになぜですか？言語の壁もあるし、言葉の壁。なんか付き合うなら日本人がいい。あ、ちょっとなんか他の国の人は、うん、あ、なんか言語が通じれば。あ、言語が通じれば。英語とか他の言語喋れないので。例えばその日本語喋れる中国人だから。でも国際なんていうの、文化の違いがちょっと嫌なので。理解し合えれば大丈夫。お互いを。書いたことあるかな。厳しい。日本語喋れたら全然。ああ、全然大丈夫。確かに。日本で生活するんだったら、うちに中国の人でも海外の人でも問題ない。あっちが日本語喋れたら。ああ。でも自分が好きになったら全然大丈夫。はい。全然付き合います。ああ、私は全然。全然。はい。あれば付き合えると思う。人による。日本語喋れて、ちゃんと言葉が会話が成り立てば、中国人でも韓国人でも関係なく、そう、可能です。なんかまあ面白い人、面白い人が実際中国人の友達でいたので。
间。有一半人说不能接受跟中国人交往，但是他们大多数都是说不能接受跟外国人交往，因为他们只能接受跟日本人。对，就是有文化的区别，文化语言的爱的障碍，障碍。然后说能跟中国人交往的人呢，都说如果会日语的话，还有就是如果能够长期居住在日本就没有问题了。对，所以如果想跟日本妹子交往的中国男生，一定要学好日语，就是今天的我们总结出来的经验。对，加油。